どうも、レオです。ポチです。いつもご視聴ありがとうございます。それでは、竜王ガチャやっていきたいと思います。はい。はい。強敵が終わり、スクラッチイベントでございます。そして、三つどもえの野望と。まあ、道島組若頭補佐が3人ね。まあ、3人ね。まあ、この3人はそりゃゼロってなったら出るでしょうよっていう3人でしたけど、まあでも、みんなね、V シネマの帝王たちなんです、ね。まあ、すごいキャラだったね。キャラたちですね。まあ、そのキャラたち、出てきてくださってありがとうございますという感じですけども、見ていきましょう。はい。一人目が、はい、クゼ大作ですね。はい。かっこいいね。新属性の防御と。バイクに乗ってる。バイクが乗り物だと。バイクが乗り物だ。そして、下水道にどうやってバイクを入れたのか。どっから入るとこがあるのかな。あるのかな、どう入れるんだろう、ね、なんか坂道で入る場所があるのかもしれない。川からかの可能性はあるよね。ああ。可能性があるとしたらそこだけだと思う。そうだね。まあ、すげえことではありますけど、ギャリギャリって来るやつでしょ。ね、そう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 。うん、このクゼさんの、はい、リーダースキル、うん、極道の世界に KO はね、言ってましたね。言ってたね。男性の味方の防御力が 20% 上昇。はい。はい。で、バトルスキル、クールタイムが12で、男性の敵に攻撃力 420% 攻撃と、うん、自身に7秒間の不死、90% で致死ダメージをヒットポイント1で耐久。うん、まあ、ほぼ不死。そうですね。ほぼ 100% に近い確率で生き残ると。ほぼ死なんよって。そうですね。これはもう本当に原作再現に近いんじゃないですか。ね、すごいね。すごいね。そうね。うん。すぐ、もうこの、またかよみたいな。そう、KO はね、っていうのと、もう、本当に竜が如くゼロやった人はもうこの人、うわーんってなる。あ、またか、またかみたいなのあったね。だよってなる。そうそうだった。ね、まあそうね、 90% でも 90% もう100、まあ、2000% ぐらいでもいいんちゃうっていうぐらいのわかるって思うけど、もう ね、このねバトルスキルはね、うん、いいと思います、うん、でヒートアクションが敵単体に2万8000の貫通固定ダメージ、消費が6のクールタイムが20と。すごいね、貫通固定いいね。はい。で、なんでほぼ何か一体は格殺できるってことっすね。そうだね。バリアも貫通するしね。うん。20秒だから、まあ一発撃てるかどうか、かなとも思いつつ、うん、まあでも、2発は撃てるかもねっていう感じなのかな。うん、ってなると2体は確定で落とせるかも、みたいなとこかね、うんうんうん。で、アビリティの1個目が 50%、ヒットポイント 50% 以下の時に攻撃力 30% 上昇。うんうん、と、アビリティの2個目が、バトル開始時に自身のヒットポイントを 50% 回復。半分。で、攻撃陣と。へぇー。おー。ほんとに。やられんな。やられんなとか、蘇るな。いや、KO はね、つってっからね。すごいね。防御キャラではあるけど。うん、防御だけど、攻撃陣。うん。うん。だし、固定ダメージってなってくると、まあでもあれか、そうか、襲撃とかに置いといても、うん、決戦竹地とか入れとくと、決戦竹地確か防御で、防御キャラのバトルスキルグンって上げることができるから、うん、まあ、悪くもないのかな。いろいろなんかちょっと使い方が、なんか、うん。面白いのかもしれないですね、うん、でかつ迎撃にもしミネとかがいたとしても、うん、まあ襲撃だった場合もそうだけど、うん、かなりでかいダメージを受けるものの 90% の確率で耐えてくれるっていう、そうだね、状況にもなるので、うん、はあ、なるほどね、面白いね、面白いキャラクター、でもなんかキャラらしい性能だね、らしい性能ですね、うん、はい、で次、はい、天野。これめちゃくちゃ踊るのね。これめちゃめちゃ踊るよね。あのさ、なんだっけ、前に出たさ、あの、天野ノアちゃんとかさ、そうだね、あの、そういうのと並べたい動きがこう、そうだね、激しい、踊っている
祭り春日とか、あとリュウセブンの特典で封入されていたダンサー春日とか、そうダンサー春日とか並べたらもううるさいだろうなって思う。いやそうだね。あとノアちゃん、ノアちゃんやったか。そうそうノアちゃん、ノアちゃん。ねえ面白いですね。技の補助タイプと。うん、はい。でリーダースキル一緒に踊ろうぜ。うん、踊ってた。すごかった。めちゃめちゃ踊ってたから、ね。バブリーなダンスをしていましたけど。ダンスしてた。男性味方の攻撃力速度が 30% 上昇、うん、でバトルスキルがクールタイム12で防御タイプの敵の防御力を10秒間 80% 減と全味方のスキルチャージタイムを10秒間 30% 加速、うん、でヒートアクションが消費が4のクールタイム10で敵2体へ攻撃力 380% 攻撃、うん、でアビリティの1個目が封印状態になる確率を 40% 減少、うんうん、で、アビリティの2個目が、ヒットポイント 50% 以下の時、敵全体のスキルクールタイムを 10% 減速。で、連撃構えと。連撃構え。久しぶりか？連撃構え。291と。うーん。うん、なかなか。これ緑染めでやろうとか、ね、組んだ時には、かなり。いいのかな？男性、男性にはなりますけど。しなきゃいけないけど。うん。決戦、緑の目でするときのリーダー必須キャラみたいな、必須ではないだろうけど、うんうん、よく起きがちな決戦真由美、決戦ではないんだけどね。うん、決戦真由美だったり、あと、今だったらリーダーによく連撃で置いてるのが、あれなんだっけ、はるか、高校生とか置いてるけど、うん、それを緑で、あと男性にすれば、まあ、さらに良くなるんじゃないか、存在になりうるのではっていうキャラですね、うんうん、もうなかなか連撃やる人にとっては嬉しいキャラなんじゃないかな、じゃないかなと思うんですけど、うんうん、ヒートアクションがそんなでもっていうところはあるかもしれないけど、バトルスキルでね 80% も減少できるっていうのはねかなりでかいのでは、うん、と思います。はい、そんな感じがしました、うん、はい、次最後渋沢、うん、はい、体属性の攻撃キャラと、うん、あ、渋くてかっけえな本当に、うん、これどんな動きするんだ戦うときね、メガネこうやってあげるのかな、メガネじゃん、サングラスみたいな、スッてあげるのかな、あげたらかっけえけどな、うん、さあリーダースキル、俺は堂島の竜になる。お、攻撃タイプの味方の攻撃力回心率が 10% 上昇、うん、でバトルスキルがクールタイム13で敵全体へ攻撃力150% で3連打、うんうんうん、でヒートアクションが消費ゲージ4のクールタイム20で敵味方全体へ 100% の確率でプラス効果解除。名前変わったんだね。ステータスって言っちゃった。ステータス上昇効果っていうのが、そうですね。プラス効果ってなったのね。そうですね。おー、それが解除。だね、敵味方全体ね。全体です、ね。両方か。でも 100% だもんね。絶対。絶対。絶対解除。うん、まっさらになるってことですね。で、アビリティの1個目が混乱状態になる確率が 20% 減少。うん、で、二つ目が、ボス強襲時の獲得ポイントが 9% 上昇。うん、まあ、これ、鈍襲撃の心得と一緒かな、うんうんうん。で、ボス強襲と。うん、で、速度はまあそんなでもないけど、攻撃力は割と高いかな。うんうんうん、ってとこですね、と。あ、まあ、レジェンドっていうほどではないけど、若干ミネチックな感じになるのかな。っていうのと、このヒートアクションが、どう、まあ、使い方次第だよね。その後にプラス自分の方しちゃえばみたいなところもあるし。うん、そうだね。先に相手のやつを削ってからね、自分でその後つけれるから。うん。ただプラス効果なので、デバフは解除されないのかな？そうだね。多分。だから、セラさんとかがかけてくる攻撃力減とかは、解除されない。プラスじゃないからね。のかな。ってなると、うん、どうかしらっていう、消費ゲージが4ですけどねっていう。ただまあ、加速だったり、防御力アップだったり、っていうのは、まあ今、ドンパチにしても何にせよ、みんなやったりみんなついてきたりはするので、
それがなくなるとかなくせるっていうのはでかいのかな、うん、とは思うけどね、うん、なかなかちょっとトリッキーな使い方にはなるんじゃないかな、うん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 、とは思うんですけど、まあ、こんな感じの3キャラクターでございますと、うん、はい、さあじゃあまあガチャ行きましょうか。ガチャ。おや、こんなところにいらっしゃるとは、うん、あなたもお好きですね。そうだね。はい、まあまあまあ来ましたよ。うん。で、僕はもうね、あのボロカスになってしまったんですね。うん。SR 以上3枚と SR 確定が1枚、うん、とあとこの値ダイヤしかない状態ではありますけども、うん、まあ、3% で 0.5% ずつってやつですよね。ね、まあ800で引けるらしいので、そうだね、まあもうここは引きますよ。10連。まずは SR ちょっと3枚で、この3枚でもしかしたら3人出るかもしれないから、ね、SR を信じるっていうのも大切。そう、これで3人出るかもしれない。3人は無理だと思うけど3人はすごすぎるもん。そうだね。まあまあでも引いていこうと思いますよ、うん、誰が欲しい3人の中だったら。あ、難しいけど、いやーむずいね。むずいね。まあ、今は僕結構連撃やってたりするんで、うん、そういう意味だと天野ですけど、クゼ、うんうん、もいいよね。クゼがねやっぱ面白そうだなって思うんですよね、うん、すごく。なのでまあクゼ、天野、渋沢さんはね、なんか決戦とか出るんじゃないのって気もしなくはないんですよ。ああ、なるほど。うん。そんな気もしつつ、引いちゃおうか。引いていきましょう。うん。もう今日は前座とかにならないようにね、うん、行こうと思いますよ。まあでもこの前もね、佐川さん出てるんで。赤文字、なんでだよ。仕事して SR 券。SR 以上でさ、SR 以上、 SR より上圏とかにしてほしい。じゃあもう SSR 圏じゃん。もうそういうさ、もうずっと青いじゃん。何してくれてんだよ、マジかよ。ちょっと最後に、最後にね、そう、3枚のうちの最後に見せるんでしょ。そうですよ。それはもうそうですよ。はい、あ、見せて。あ、ずっと多いね。ちょっと待ってよ。マジで。うん。うん。うん。あ、ドットのちゃん可愛い。まあ、それはそうなんですけど。どうしよう。いや、もう、じゃあね。それは行きますよ。うん。さあ。一発勝負。うん。行くぞ。行こう。勢いが大事と聞いた。勢い。よし。さあ、こっからの。あ、でも長かったからいける。でもこれ、この長さ。赤くなればいい。いけ、いや、多いじゃん。なんで、マジで？ちょっと、本当に？え、全然じゃない？まだ諦めるな。いや、こっから。押したときにバリンって割るときもある。金はいっぱい。うん、あ、おー、おー、リムジン。なんか、びっくりしちゃった。出るんだね。とはいえさ、とはいえさ、いや、で、リムジンが爽やかだな、青空が。そうだな。この爽やかさ、何なんだろうな。いやー、そうっすか。まあ。いや、まだ。まあ、これから先があるんでね。うん、あるからね、まだゼロコラボが。ちょっとね、もうね、今回は、撤退しますわ。うん。まあ、あとは、組長に。また前座になりそうですけど。そんなことない。嫌な予感もしつつ、任せようと思います。任せとけ。おう。じゃあ、また、変わります。はい。よし。おう。やったるで。やってくれ。レオの。そうだね。仇を取ってやる。
見せてくださいよ。とりあえず一回挑戦させて。 30% ガチャ券いいっすよ。こいつに勝ちたい。うん、ポチは勝ちたいんだ。勝つ、勝ってくれ。もう今日は勝つ。 30% を引く。勝つ。おお、勝てるかも。勝ちたい。緑か。緑だな。でも勝つ。え、どっちだい。勝つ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 勝てん勝ったと思ったのに。ちっちゃい声で勝てんっていうのやめてよ。よし、今のは見てなかった。なるほどね。夢か。なんだ夢か。夢だよ。極みガチャ券で10連引くで、はい、おー、いいでしょう。集めてきたんだ、ショップ行って。なるほどね。ガチャ券を。さあ、どうなる。白い。白いな。でも、こっからお願いします。緑、緑、お願いだよ。あん、これは、いや、でもまだまだ望みはゼロでは。なんで青になったんだ。行くで。ぐぅぐぅ、はい、ありがとう。あと、もう一回これでもう10連いけるってことですね。もう10連いける。いきましょう。白か。もう前回出ちゃったからな。いや、どう、もう、もう一つ、もう一声。これは、いや、これはそうだね。赤いな。赤いね。あ、金、おお、金色。見ました。あ、押してない。見ましたかよ。やばい。悩むな。悩むでしょうね。 SR に挑戦してみる。そうですね、それは挑戦ありだとは思います。挑戦、これこれこれってこれSR 以上。さあ、どう、騒がしてくるな今日。今日そうだね、だいぶ賑やかしてくる。 青が賑やかしてくるんだよな。おお、久しぶりになんかちょっと見た気もする。賑やかすな。もう一回お願いだよ。可能性を見たいよ。 SR 以上ガチャ券の、ね、そこは見たいですよ。青しか出ない。SR しか出さんっていう、この強い意志を、強い意志を感じてる。この剣に、この金色に、金色の剣に確定って。こいつ、ね、SR 確定剣なんじゃないかと。いや、ほんとそうなんで、そこなんだよ。お、あ、赤い。ちょっと本気出してきた。お、ついに煽られて怒ったんじゃない。煽られて怒ったかも。怒った。怒れ、怒ってない。怒ってねえな。全然怒ってない。あれはどうしよう。なんだよ、もう全然怒ってないじゃん。もっと怒れよ。何する。もっと怒れよ。微妙な松岡修造みたいな。何なんすか。もっと怒って。お、緑になった。緑に、ちょっと可能性は出た。 SR って基本的に緑になるんですよ。ちゃうわ。あ、これラストの SR 以上、ね、SR 以上の以上消すぞ。赤、お、お、消すぞ、こんにゃろ。見とる。熱くなってきたぜ。何、ちょっとちょっとちょっとさ、やれるよって雰囲気、雰囲気出すのやめて。全然じゃん。全然じゃん。どうする。全然じゃねえか。もう10連やわ。10連ですね。ダイヤで800で引けるからね。そうだね。 ちゃんと見よう。800でね、セレクトゲージ上がると思ったら、まあそうよね、美味しいっていう見方もありますから。うんうんうん、出てほしいのは間違いないんですけどね。うん、
あ、またそこにグランドマジマおるやん。グランドマジマおるやん。いるね。ねえねえ、いるね。ねえねえ、ポチ。そう、いるよ。いるね。なんでいないんだろう。いや、いるって。なんでいないんだろう。俺のところにグランドマジマ。行ったれ。行くぞ。見せてくださいよ。見せてやるから、待ってろ。おう。見せてやるよ。見せるわ。いや、でもまあ、どうだ。これは緑からどうなの。あ、これはでもまだそれがやったー。あ、まあまあ、そうですね。ちょっと待って、分かった。どうした。もう一回だけやって終わりにするわ。あ、もう10連いく。もう一回だけね。前回あんまりダイヤ使わずに、あー、なるほど、あの、来ていただけたので、もう一回だけやる、お礼という意味で。前回の、あー、なるほど。愛が足りないのかな。まあ、どちらでも大丈夫ですよ。無理しなくても大丈夫ですよ。いや、行きます。行ってみようか。お、なるほど。ちょっと真島さんぐらいの愛はちょっと無理なんだけど、うん、行くわ。なるほど。行け。ポチ組長が真島さんが今ガチャのとこにいるから。お、いるから。真島さんがガチャにいるから。青いぞ。でもこっからないかい。いやー、今回はダイヤ。青金がいっぱい。いや、渋いな。今回はダメだな。ありがとう。やっぱスクラッチの時ダメなんだな。そうかもしれないですね。なるほどな。なかなか厳しいですね。うん、今回はこれで撤退かな。この後もまだ出てくるもんね。そうですね、まだまだ出るんでね。うん、しょうがない。しょうがないですね。撤退しよう。はい。うん、もじもじ。さて、吉と出るか凶と出るか。今回凶だったと思う。今回凶でしたね、うん、レオポチ両方とも。そうですね、残念ながら。次回お願いします。はい、お願いします。もじもさん出してね、次回。そう、お願いだよ、うん、お願いね。はい、じゃあ今回はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございます。コメント、チャンネル登録していただけたら嬉しいです。では次の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。